わゆる独身税についてこんな書き込みがありました。独身税反対する人はなぜ反対なのですか？もちろん独身の人で払いたくないっていう気持ちはあるのでしょうが、払いたくないダダこねではなく、逆に権利だ好きでやってんだって言われても、それが他人の迷惑になってるのなら迷惑料ぐらい払ってもいいと思うのですが、皆さんはどう思われますか？やだやだやだ払いたくない、やだ。結婚して子供を育て上げるっていうのは人財産なくしますからね。お金だけじゃなくてずっと面倒見てなきゃいけないっていう時間的な制約も。そんな中 SNS を見ると、独身を謳歌している人たちの充実してる毎日が眩しく見えてけしからんみたいなやつ、罰則的な。言っても独身の僕からしてもですね、その一家を支えている人だとか立派に父ちゃん母ちゃんやってる人っていうのはすごく充実してるように見えますけどね。お互い違うスタイルの人同士比べ合ってもさ、こんな父ちゃん嫌やろ、子供言い出せるわ、人口減少に歯止めをかけるとか、産めや増やせやみたいな論理的な主張もあるんですけど、どっちかっていうとさっき言ったみたいな独身ずるいみたいな方の感情がメインというかさ、僕の憶測ですけどね。独身そんなにいいもんじゃないけどな。逆に言うとそれぐらい子育てが負担になってるってことですよ。子育てしつつも独身の人と同じようなぐらい自由な毎日がってか、まあそれもだからそれが錯覚なんだけど、結婚してても独身の人たちの生活スタイルのことをへとも思わないくらい負担が軽ければ、こういう議論自体が世の中の父ちゃん母ちゃんから出てくることはないと思うし、だから僕は独身税には反対ですね。少子化対策って言うんだったら、逆に子育て世代をもっともっと優遇してもいいんじゃないか、まあすでに優遇されてんですけどねまだ足りないからこういう意見が出てくるわけで、独身税取って少子化対策するよりも子育て世代を優遇した方がいいと思うんですけどね。こういうなんつうか独身税の話っていうのは、まあ独身税を過去にやった国ってのもあるんですけど、大体こういう話っていうのはですね、少子化対策をなんとかしたい政治家の方々から出てくるもんで、世の中の一般市民からそういう声が上がってくるというところも、単なる独身ずるい感情から出てきてるんじゃないかっていうふうに思う理由なんですけどね。論理よりも感情の方が意見って出やすいもんだ。イタリアとかブルガリアだったかな、ソ連もやってたかな、その辺ちょっと曖昧で申し訳ないですけど昔独身税やってた国々もですね、そりゃ少子化対策なんとかしたくて人口を増やしたくて独身税をやったんですが、結局出生率上がらなかったんだよね。それで結局独身税を始めたけどやめちゃったみたいなね。独身税を取っちゃってますますみんなお金なくなっちゃって結婚しなくなっちゃったっていうね。憲法の婚姻の自由では、婚姻は両性の合意にのみ基づいて成立すると、お互いの合意のみが唯一結婚を成立させるものとしているので、そこに結婚を促す独身税っていうのはちょっとこの憲法に引っかかる。そんでその法律は個人の尊厳と両性の法律的平等に立脚して制定されなければならないとなってる。独身税は個人の尊厳もクソもないじゃないですか。結婚しないと罰則っていうね。宗教的な理由で結婚しない人はどうなんだっていう議論もあるんですけど、それも同じでそういう人たちにペナルティー課すってのはおかしいでしょうが、法の下の平等でも独身という社会的身分を差別するなよっていうふうに明記されてるので、実際はこの国の憲法を変えない限り独身税導入するってのは難しいんですよ。なお、こういうネット上の意見が大きく加熱するのは社会比較説が関与している。社会比較説とは、たくさんの自分と同じ意見を目にすることで自分の考えが強化される現象のこと。そこで自分の意見が多数派だったりしたもんなら、自分の意見は絶対間違ってないっていう風になってしまう。そもそもネット上っていうのはさ、今 YouTube もそうなんだけど、同じ考えの人が、同じ意見の人が集まりやすいような構造になってるじゃないですか。だからこれも集団思考の罠みたいなもんでさ、同じ意見があるから自分は間違ってないってのは、それは錯覚みたいなもんですよ。目に見える意見だけが全てとは限らない。ネット上もそうだし、実際の会社とかのね、会議とかでもそうだよね。反対意見ってのはどうしても出しにくいもんですよ。そしてそんな意見に惑わされないのができるやつだ。はい、ということでようやくできるやつのところにこぎつけましたが、今回は独身税のお話でした。生き方に罰則を設けること自体、今の時代ありえないと思うんですよね、僕は。でもこんな45歳になっちゃダメだぞ。この NPTV ではできるやつの考え方やテクニックを休み休みダラダラとご紹介しています。他の動画もぜひともご覧になってみてください。チャンネル登録よろしくお願いします。